ね、この曲はね、本当、いろんなところで歌ったね。一番なんか思い出のある場所はある？結婚式場。ああ、結婚式場か。唐津とか行ったね。唐津行ったね、パーティーでね。タキシード来て、タキシードね、タキシード用意してくれとって。人生で2回来ればいいのに、ね、そう。したらミュージックビデオもタキシード来てるんですけど、まさかたまたまそのレンタルした会社のタキシードで、そしたら、ああ大丈夫です、サイズバッシージですつって、両親のだけあのちょっとインソール履いてる靴が置いてあった。優しいよね。さすがやな。いやいや、頼んでないとよ。頼んでない。皆さんこちら。皆さんこちらです。優しいか失礼かわからんけど。なんか履けないんだよ。でも言うて2センチぐらいだよね。俺ら15センチぐらい身長あるからあんま変わらないよね。いや、ちょっと足が長く見えたな。本当の結婚式の時は自分で用意しとき。そうね。いいですね。こんなあの履いてきたら、あのこんな嫁さんの方がですね。あー、しんど。最後だけ、どんどんいじってくる。いいやん、いじらせるやん、最後からやっぱり。いいやんね、別にね、もうインソール入れるのだけはっていうプライドがね。やけんね、今日もね、ちょっと厚底のエアマックスにしてきたもんね。空気やけんね、ドラえもんと一緒。いや、ちょっと浮いとったね、ドラえもんみたいな。ほらやね、自分で言ってしまったら終わりやんですね。ドラえもんやけんじゃない。ああ、先輩まで来て。いや、順調に淡々と進めすぎやろ。カブとカブと見えなくなるけど。あ、ごめんなさい。何が身長的に。いや、もう全額。いやいや、このまま順調に終わったら寂しくない？今日のこのライブが終わったらもうそのネット同時にクリエイトが終わるわけよ。そんなん寂しいやん。嫌やろ。だけど俺ら最後の悪ガキに来ました。俺らがここを歌って邪魔して少しでもこいつらの解散の時間伸ばしてやろうと思ってるの。お付き合いいただいてもよろしいですか？俺らと一緒に悪あがきしてくれるんでしょ、どんくらい。いや、最後までガッツリ遊んでいこうぜ。そんじゃ皆様、お次は列車の旅にご案内。よっしゃ、じゃあ音ください。